個室ブースは暑い。超涼しい。カプセルライト。エアコン付きソファー搭載のカプセルライトは室内の温度調節、風量設定はもちろん冷気を送りクリーンな空気が循環。個室ブースのこもった空気や匂いの問題も解決。居住性が高く心地よい空間をご利用いただけます。クールな発想はクールな環境から。オリバーカプセルライト。